タラッチョさん、トリピさん、はい、何でしょう、僕たちはもう結構遊戯王カードに触れてきてるということで、うん、ふざけんな、このクリームパンテル、マジで。違う違う、タラッチョがやるんですよ。タラッチョ、タラッチョ、タラッチョ、だって俺吸ってないと、吸ってないとならないか。今の向き、タラッチョ最悪だな、お前。吸ってないとね、吸ってないとね。お前調子乗ってんじゃないかな、乗ってね、乗ってね、調子乗ってんじゃないか、お前。ということで、今回はこの中にあるカードの中から魔法使い族、はい、魔法使い族を選んでください。あ、なるほど、魔法使い族多いよね、これ。魔法使い族を選んでくださいっていう企画です。魔法使い、何枚ハズレが入ってるかまだ言いません。はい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 、はい、それじゃあ先行後攻、ほぼ100円勝負みたいな感じ。そんな感じ。え、そんなん、そう、パッと見でも全然わかる。いや、大体わかる、大体わかる、俺もわかる、わかる、うん、最初はグー、じゃんけん、はいはい、これしろい。じゃあ俺後攻。20枚。いやでもこれさ、どう考えても、うん、高校の方が取る枚数が少ないからドボンする回数減る。確かに。じゃあ先行不利よ、うん、いや全然いいわ。とりあえず創作、はい、サウザンダイズ、はい、サクリファイスは魔法使い族と、はい、原城さん正解ですね。まあ最初の方はね、まあね、分かりやすいカード、僕編消化だからね、うん、分かりやすいのも結構入れてるから、はい、じゃあもう、ブラマジ系、うん、全部いきます。魔法使い、魔法使いです、うん。トレミさん、こちら、待って、ちょっと待って、一回変える、こっち、待って、待って、いや、めっちゃ好きくてるじゃん。待って、今、おい、なんで、おい、ドラゴンに乗ってたから、ね、ワンチャン選手かなって、ワンチャン選手か、今、脳死で言ってたから、ごめん、こっち、ブラマジゲ、超安定だ、恥ずかしくないか、お前。これは取ってもいいですか、トレミさん、これでいいですか、これでいいですか、こちらトリピさん、魔法使いです。魔法使いです。いやでも大丈夫でしょ、魔法使いでしょ。まあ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 、まあ、じゃあ普通にとりあえずロードオブドラゴン、はい、ロードオブドラゴン、ちょっと聞いてください、はい、タラチオの方が詳しいんで俺不利だと思います。いやいや、じゃあ高校やまあまあまあ高校やん。いやでもトリピもね、なんだかんだ遊戯王は触れてきてるから、まあ、触れてきてるけど、うん、でこれタラチオ倒したらかっこいいよ。確かに、確かに。タラチオさん、じゃあロードオブドラゴンは、はい、魔法使いだと、はい、ドラゴンではないと、はい、ドラゴンって名前なのに、はい、正解です。すごい、これは覚えてる。この辺はね、俺はこれ分かんない。分かんない。ただじゃあこれ残してたら俺ワンチャン引っかかった。それ何を取るか、何を残すかだね、自分も。魔法使いです。いや、魔法使い。ブラックバラディン大丈夫ですか？ブラックバラディンは絶対魔法使い。何と融合か知ってますか、ちなみに？分かんない。バスターブレーダーと。おお、バスターブレーダーあれか。2600円。攻撃力2600のバスターブレーダーと。そう。ブラックパラディンは2900になります、融合する。絶対魔法使い。ちょっとブラックマジシャン分が強いからね、いささかね。正解です、トリピさん。どうですか、あのね、さすがにね。さ、まあね、そう、まあね、結構ね、あの半分ぐらい分かると思うんで、ね、うん、簡単な問題にしてる。ここら辺は俺でもさすがに分かる。とりあえずね。ただね、あえて名前を残してるってことは、うん、なんかちょっとあれしてる。そうだよね、多分。そう。引っかけなのか。ずっと悩んでるもん、魔法使い。確か魔法使いだった気すんだよな、でも俺。これは？とりあえずカイクが魔法使いな気がする。確か。本当？うん、本当に。いや、これとカイクはそうじゃない、確か。似たようなところで言うと、ちなみに何があるかっていうと、まあ戦士だね。はいはい、戦士だったり、あとね天使族だったり、はいはいはい、そういうのが、アンデッド族だったり、そうだよ。そういうやつがある。ミュージシャンキングが戦士だった気すんだよな、俺。って感じですね。だから魔法使いだったかな。うん。とりあえずカイクはタラチョウさん正解、魔法使いです。魔法使い。ああ、なるほどね。じゃあ、やばいな。タラチオ、ちょっと余裕そうなんだよな、まだ。俺マジで勝ちたい、ガチで勝ちたい、はい、俺タラチオマジぶっ潰す、はい、本当に。いや、これね、これワンチャン戦士な、あると思うんだけど、うん、たださ、シリーズでこれだけ戦士にするかって感じなんだよ。これドラゴン族だったら面白いな。これいや、俺も覚えてない。これ龍騎士ガイアマシャンガールで、いや、ドラゴンはないでしょ。でも龍騎士ガイアドラゴン族で、いや、でもそれはだって修士ガイア、いや、確か違うのか、修士を考えるよ。あのさ、なんとかなんとか龍騎士で終わったら、それはドラゴンとかあるけど、なんとかなんとかブラックマジシャンガールまで来たら、マスターオブドラゴンナイトってさ、あれどっちだっけ。俺も覚えてない。俺も覚えてない。正直ブラックマジシャンガールの乗ってるだけだから、これはやっぱ大元は戦士っぽいよ、ガールなんですよ。戦士っぽいよそれ。いや、俺はね、マジブラックマジシャンガールがめっちゃジョブチェンしてるね。ブラックマジシャンガールが転職してんじゃん、だって。いや、これは戦士じゃん。おい、攻めますか。これです。これは、はい、トリピさん、じゃあ何属性。これは、そんな聞き方、魔法使い族、はい、魔法使い族です、これは。じゃあ、こちら、龍騎士ブラックマジシャンガール、トリピさん、こちら
ドラゴン族です。それさ、こちらブラックマジシャンガールとドラゴン族モンスターの融合でドラゴン族になります。はい、ザコ、はい、ザコ、ハズレです。ドルビーさん1ミスになりますね。はい、マジカルゴーストあたり普通に魔法使いだった気すんだけど、うん、まあ、ドリアード言っとくか、確か普通に魔法使いでよかった気がする。いや、これね、なんか水入ってるやつだよ。あ、違う、それは水か。あ、違う、違う、全然光る。水なんとか本当かな。いや、いや、魔法使い、いや、でも天使族とかじゃなかった気がするんだよね。ドリアード普通に魔法使いだった気がする。いいですか、はい、タルさん、いいですか、はい、はい、じゃあこちら、ドリアード。いや、どうしようこれ。いや、いいですか、いいよ、いいよ、いいですか、ドリアード、いいよ、ドリアードは魔法使いです。おーい、やばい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 、お見事です、ね、マジだぶね、マジだぶね、はいはいはい、まあ、あのさ、アルネさん、はい、遊戯王って悪魔族あるよね。悪魔族あります。悪魔族あるのか。悪魔族あります。悪魔族あるのか。これさ、なんか魔法使いとかっぽさある。なんでさ、普通に魔法使いだった気すんだよ。なんかね、これさ、絶対さ、普通に魔法使いだった気がしてんだよね。これ悪魔族だと思わせる、うん、弱みの、だって悪魔族ある、うん、悪魔族あります。だったらそんなシンプルに入れんやろ、うん、なるほどね。悪魔族やん、はいはいはい。でもなんか俺の予想なんだけど、多分このこれあの最初の方のやつ、うん、ブラックマジシャンとかの辺となんかいろいろあるんですよ、うん、そういうのでシナジーがあるんですよ。それ、そういうの似たようなカード、だってゲームボーイでしか使わないんですよ、うん、このカード、ね、ゲームボーイだとめちゃくちゃ有効に使えるんだけど。そうだよね、なんかサンドウィッチとかになるじゃん、ね、いや、これだ、確かこれ悪魔族じゃない。悪魔族、はい、あの、アイノ選手が読んだ、これは魔法使い族です。魔法使い族、絶対そう。クロマ族のカーテンって書いてあるけど、うん、これは、はい、カーテンだよ。これは魔法使いだよ。魔法使い、うん、そうだよ。普通のカーテンじゃない、インテリア作家で普通のカーテンじゃない、手が出てるもん。魔法使いじゃないの、おかしいよこれ。なるほどね、はい、魔法使いです。はい、じゃあトリピーさん、こちら正解、魔法使いです。しゃー、ほら見たか、引っ掛けですね、引っ掛け。あ、よかった、もうね、はいはいはい、悪魔族だと思った、うん、思うって思ったんだろお前は。俺マジでか、これ覚えてないんだよな。1300、1400みたいな感じだったっけこれ。ちょっと待って、俺確か魔法剣士ネオが魔法使いだった気がする。本当？魔法剣士だよ、どっちか分かんないよ。じゃあそれは絶対おかしい、教えてあげる、ヒントあります、うん、そいつは魔法使い族か、あの戦士族ですね。そうね、どっちかです。戦士だ、なんか説明文でいろいろあったけど、いや魔法使い何回って思った覚えがある。魔法使いでいいですか。これ魔法使いです。ほんまか、いいですか。見てみ、いや、めちゃくちゃめっちゃ戦士やった。俺なんか魔法使いだった気する。違うんだよこれ。いやもうこれいく、これいく、まあ、いきますか。マジか、はい、お前強いな、はい、じゃあこちら魔法剣士ネオは魔法使いしてるか。すごっ、まだ何枚、あと何枚あるかとか教えてくれないの。まだもうちょい、まだまだだね、もうちょい、まだありそうだな。やばい。いや、タラチは正直さ、うん、ここら辺から自信あんの？まだちょっと自信ないよ。明らかに違うのは分かるなっていうのは、もう完全に違うのは分かるけど。なるほどね。いや、つっても結構曖昧なやつしかないもん、本当に。マジか。いや、俺ね、こういうさ、いわゆるリンク、うん、最近のカード、こんなサイバースウィッチなんか、うん、もう、まさにテーマがさ、うん、魔法使いやん、こんな手の杖持ってるし、うん、まあまあまあ。ただ、こういうの残しておこうと思うね。なるほどね。多分ね、タロチョも分からん、うん、これは。いや、俺それは分かる。まあ、それ引っ掛け。それちょっと引っ掛けです。なるほどね、うん、それ俺分かる、ちょっと、うん、タロチョ分かるのか。それ引っ掛けです。尺じゃないだろ、うん、なるほどな、うん。いや、名前をどう見るかっていうのもあるね。魅惑の怪盗、あ、サイバーだ。なるほど。でもウィッチ、あ、もうウィッチか、なるほどね。そう、あ、そこはまあ二択かなって思って俺は言ってますね。そういうことか、うん、なるほどね、うん、いやー、俺ね、それ悩んでんだよね。ホワイトシーフがでも確か戦士族なんだよ、うん、魅惑の怪盗、魅惑の怪盗、これめっちゃ昔の、だいぶ前のかも、だいぶ前だね。戦士族じゃねえかな、なんか。でも、ま、どっちだろう、こいつは魔法使いなのか。いや、まあ、いいよ、これはさ、エクゾディア魔法使いでしょ、うん、エクゾディアはどうですかね。エクゾディア、わかんないですよ。エクゾディア魔法使いだったよね、確か。わかんない、エクゾディア魔法使い、魔法使いだよね、あいつら。ミクザイヤ魔法使いだよね。そうなった時に、これが魔法使いじゃないわけないんだよ。なるほど。いや、だってこれグルディア魔法使いだったか俺わかんないですけどね。お前何回も使ってんだから。
かるやろ。お前は分かるやろ。絶対知ってるやろ、お前。俺分かんないですけど。俺知らんと思って、お前エクソリア何回やられたと思って。俺知ってんやけん、いや、これはな、魔法使いや。エクソーの。分かんないですけどね。これは魔法使いです。はい、だって、これ切り取ったら、これ魔法使いだろ、魔法使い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 。切り取る前は魔法使いじゃなかった。切り取る前は魔法使いじゃないわけないだろ、お前。じゃあいいですか、トリッピーさん、はい、魔法使いでございます。はい、守護神エクゾード、こちらトリッピーさん、ガンスエクゾードです。はい、おそうだよ、これ岩石のストラクの調子だもんね。そう、スフィンクスの鉄拳のやつだろ。そう完璧やつ。マジでもうガッツポーズしたわ今。それはあの引っかかるか、誰か引っかかるかなって思って、もうにっこりしてた俺。絶対違うのね。エクゾディアシリーズでこれだけね、岩石なんですね。ふさぎマジで嬉しいわ。マジで嬉しい、今の引っかかってくれたら。マジで嬉しい、超嬉しい。タラちゃん知ってた。じゃあな、お前だ俺言い直したじゃん、だから、エクゾディア魔法使い族なんて、あ、じゃあ、ウイザルシエクゾディア魔法使い族だね。確かに、ウイザルシエクゾディア魔法使いなんだけど、これはそう、そうなんだよね。これ岩石なの、エクゾシリーズ。岩石なの、エクゾシリーズの中で魔法使いっぽいけどね。ね、あんまりないんだけど。それで攻撃力0、守備力4000。なるほどね。そう、確かに岩石っぽい。反射ダメージで戦うデッキなんだよね、これね。覚えてるわ。いや、マジで、こっからマジで、いや、そこっからやべんだよな、でももうちょっと黙っときましょう、枚数はね。いや、マジで、ね、いつもの値段と違って、タラチョウ知識が十二分に生かされてる。確かにね。こいつ何言わんの。魔導紳士 J です。こいつ、2期これで。魔導紳士 J ですね。魔導紳士 J ですね。魔導紳士 J。 魔導紳士 J は情報あったから。マジさ、マジ魔導紳士 J ってこの名前ですよ。魔導紳士 J 情報ありますね、はい、フレバテキストだけ。あ、いいですか、フレバテキストだけ。いいですか、魔導紳士 J。 奇抜な変装に身を包んで、気まぐれに悪事を働いたり人助けをする。ビニはうるさい。そういうことですね。腹立つぞ。こういうやつに限って悪魔族特性スープなんだよね、マジで。魔導紳士 J です。で、俺ね、思った、マジカルゴーストは、うん、アンデッド族に見せかけて魔法使いだった気がする。あ、なるほど。うん、本当に。いや、これはちょっとこれ死んでるけど、死んでるけど、死んでるけど、このゲーム、うん、あんまりアンデッド言ってこない、うん、なるほど。よっぽどゾンビってない限りマジカルのが強いと、うん、マジカルのが。え、フリズベルマジカルとかもなんかあれ魔法使いじゃなかったっけ。いやいや、もういくら、とりあえずさ、ちょっと自信ないけど、はい、もうこいつ潰してるから俺。なるほどね。自信ないけど。じゃあこちら魔法使いで、はい、はい、じゃあマジカルゴーストタラチョウさん、はい、こちらなんとまさかの、いや、お、来たか、なんと来たか、アンデッド族です。うわー、アンデッドか、これアンデッド族です。タラチョウさん、シンプルリミス、シンプルですよ。シンプルリミス、マジカルに囚われた男。そう、来た。正直ね、もうここら辺から俺マジで分かんない。こっからやべえ。魔法使いっぽいやつを選んでいくか、アイノ選手のこと考えて、メタ読みで、そう、メタ読みでいくかなんだけど、いやでも、それでも俺はこれはやっぱり魔法使いの方が強いと思う、うん、だってさ、ね、まあサイバース族か魔法使い、サイバース族ってさ、うん、他にさ、俺のイメージなんだけど、うん、もっとなんか、うん、ドラゴンみたいなカカカカカしてるみたいな、そんな感じで、まあ、ありえるよ。メカチックだね。メカチックだから、人間ってなると、うんうん、それで俺これ騙されたさあ、これドラゴンだもんな。トリピーは愛の選手が嫌いになってしまうのか。いや、それは確か分かんねえわ、俺も。サイバースイッチ、はい、ウィッチだぞ、まあ、ウィッチって。いや、ヒントはサイバース族か魔法使い族か、そっちか。そうだね、ウィッチだぞ、うん、ウィッチって知ってる、ね、ウィッチって知ってる。何ですか、魔法使い。分かった、はい、いや、それを読んで入れてんの、アイノ選手が。いや、分からない。どっちでしょうね。いや、でも、いや、いや、分かる分かる。いや、待って、やめる。なんだよ、やめる、なんだよ、怖いよこれ。ウィッチは安直すぎる。ウィッチ安直すぎる気がしてきた。これまあまあいいや。俺はじゃあそうなると、こいつ何？もうさ、だってさ、未知数。天使族。これね、俺知らなかった。そうだね、天使とか。俺この子知らなかった。あくまでも全然、ね。ありえるじゃん、ありえるじゃん。知らなかった。俺これ知らなかった。あ、なるほどね。いや、初期カードでざっと検索したときに出てきました。なるほどね。はあ、じゃあ魅惑の回答も俺分かんなかったっすね。見たことなかった。なんかいたわ、確かに。いや、もう行くわ俺。え、どれ？男は度胸。え、まだ決めてない。なんだよ、度胸ねえじゃねえかよ。一番魔法使いっぽいやつ行くってなった時に、やっぱ持ってるものなんだよね。これほら、カマじゃん。
カマ杖じゃん。カマ杖じゃん。あ、杖なんだ。いやでも書いてほら悩んじゃった。ほら悩んじゃったじゃん。いやでもこっちの方がなんかほら杖っぽくない？なるほど。 ロット系、うん、ロット系っていうのは、うん、魔法使いの特権だから。なるほど、うん、だから俺はこれは本当にもう普通にもうプリキュアとかに憧れた魔導紳士ジュン。プリキュアに憧れた、プリキュアに憧れた紳士。大きなお友達魔法使いするんですこれは。大きなお友達間違いないね。いいですか。はい。悪魔とか天使でもなく、悪魔とか天使でもない、魔導紳士だもん。紳士だから。紳士だもん。戦士でもなく、戦士でもないよ。いいですか。じゃあいいよいいよ。ほらじゃあほら魔法使い魔導紳士ジュン、こちらトリッピーさん、マってついてるもん。魔法使いです。よっしゃー、くそー、うれっくそー、お前マジかー。そう、まあ、タナちゃんここで ここで1個ミスったら俺そう、並んじゃうんだよね。並んじゃうからね。俺さ、マキュラが戦士族だった気がしてならないんだけど、これでも魔法使いだってなんだっけ。マキュラなんかこんなんもう、あれよ、行ってみろ行ってみろ他人事だからね。え、でこれさ、アクアマドロンさ、これ水族か。うん、わかんないよね。かんないよ。俺もこれ出されたらわかんないと思った。水ここだから違うよ。ここだよ。わかんないよね。スロット制じゃねえ。わかんないよね。ちょっとこれどう。いや待ってよ。お？いや魔法使いな気がする。お？おマジ？赤マドでクソ高いやつあるよね。2万、あ、昔ちょっと前は2万ぐらいだったけど、今もっと上がってんのかも。赤マドの一番高いやつは本当に3桁いく。でもそれやりたいね。俺あのなんか動画で見た YouTube の。いやちょっとマドール行くかこれ魔法使い。水だったっけ。本当？本当？どうなんだ赤マドールは。なんかいやこんな爆地するってたらホーリーパワーの方が確率高いんじゃないか。下手したらホーリーパワーマジ未知数。ワンチャン悪魔族が天使族だよ。本当にそう。ホーリーパワー、ね、ホーリーパワー未知数。いやじゃあでもこの耳にさ魔法使いか。いや、この耳魔法使いだよ、アイロン選手。お前もう俺分かった。あのね、お前はもうこういうのを魔法使い族としても入れるんだよ。なるほど。うん、え、じゃあホーリーパワーでいいですか。ホーリーパワーでいいですよ。なるほど。いやもうこのなりで天使はないわ。はっきり言って天使の部分ここしかない。じゃあ、まあ、一応情報出しましょうか。このコシコシみたいな部分しかない。ホーリーパワーもね、はい、フレバテキスト、はい、ヒョロヒョロとしているが聖なる力に守られている。おでも悪魔じゃないよ、聖なる力なんか。聖なる力に守られてるの天使。聖なるヒョロヒョロとしているが聖なる力に守られている。天使攻撃力600、守備力800です。もう守られてるよ、その攻撃力。守られて、それ。いや、ちょっとマファーバイロとかもだってな、あれだったしな、魔法使いだったしな、よく考えたら。いや、ホーリーパワーもそうだよ。いいですか。この耳みんな魔法使いだよ。いいですか。いいか。はい、絶対そう。はい、じゃあ俺天使だと思うな。あれ天使だと思うな。いやだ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 。魔法使いです。やば、お前優秀じゃん。よっしゃ。さあ、今拾ったもんでかい。もうちょっと黙っとこうかな、何枚あるかは。そうだね。いや、俺ちょっともう決めてました、はい、俺ねこれ分かったの。何？なんかね、分からんって考えるんじゃなくて、うん、遊戯王カード制作した人の気持ちになる。おー、なるほどね。自分だったらこれは何族かみたいな。自分だったらこれでもう自分がその遊戯王とか作る制作のスタッフになったつもりでいくと、うんうん、一番魔法使いっぽくないけど、うん、これね、うん、結局いやどこに入れるってなった時に、うん、まあでもこれ魔法使いでいいんじゃないですか、うん、なんか杖持ってるしみたいな。ランプの魔人って言ったらやっぱ魔法使うし、考え考察浅くね。考えてもジーニー。いやまあまあジーニー。いや俺悪魔族だから。魔人ね。魔人、魔法使いめっちゃ使ってます。ラジーン悪魔族じゃなかった。魔法使いかあれ。あ、魔法使いか。あー、やばいあれすっか。あ、魔法使いですよ。あ、じゃあジャスト勝ちですよ。ねえ、魔法使いですよ。あれ悪魔族じゃないか。あれよく考えたらゲームボーイから悪魔族。魔法使いですか。悪魔かもしれないですよ。ラジンは知らん。でもこいつは魔法使い。こいつ魔法使い。ターバ魔法使いしか、ターバ魔化。いやいや、そんなことじゃあいいですか、トリピさん、はい、悪魔も巻くよ。はい、悪魔も巻くよ。こちらガンプの魔人はまあ悪魔族。ラジーも悪魔族です。あ、期待させんだよ、にわかが。にわかが、あの急に俺の中で揺らいじゃった。あれ、ラジーって魔法使いじゃなくてしまっちゃった。悪魔じゃねえか、ごめんなさい。俺いくらでもミスれんじゃん。じゃあここから1ミス2点にしましょうか。なんでだよ、なんでだよ。1ミスするごとにこれカードビリって破って2枚分にしよう。
ともう手出すか。水だった気がする。どっちだっけこれ。タラチオさ、うん、お前歌うまくて、いやミュージシャンキングは戦士なんだよ確か。確か戦士。いや待って魔法使いだったかなこれ。これさ考えてみ、全然魔法使い要素がないのにここに入ってるってことは、うん、だって魔法使い要素ないじゃん。あじゃあ融合元言いましょうか。あ融合元、はいはい、黒木森の一致とハイプリーステス。魔法使いやんけ。魔法使いやんけ。え魔法使いだっけこれ。融合元はね。あれ融合元は、ね、そういうことだったよタラチオ。えこれボリューム5とかさ、魔法使いっぽくないのに入ってるってことはそういうことだった。アニメで話題になりました。ステップジョニーみたいなやつが使って、マジ女の子をファンテーマで遊戯と戦って、ファンデッキかって言われてたやつですね。ファンデッキかって言われてたやつ。魔法使いだっけ。いややば、いやマジわかんねえなこれ。えこれよりはこっちの方が魔法使いだよ。本当？本当、絶対これ本当？タラチオ行かないと。いや、そう思うんだったら取ればいかないと。俺絶対行かない。なんでだよ。なんでだよ。絶対魔法使いじゃないもん。見てちょっと待って、俺魅惑の解放。あ、ダメだ、それ俺。なんでだ。それ俺。いや、これ魔法使いな気してきた俺。いや、ダメだってお前。これ以外で行けよ。魅惑の解答でいいですか？はい。じゃあ魅惑の解答は、戦士じゃないよ。タラチオさん。はい。こちら。魔法使いです。よー、俺もそれ行きたかったんだよな。じゃあね、あと正解は2枚です。おお、あと2枚、あと2枚。いやまだあるな、チャンス。いやあと2枚。いやそうだよね、タラチオ全部見せたらね、2枚ずつだもんね今。そうだよね、うん、俺は絶対ここで正解しないといけない。そうだよね、でも50杯以下でしょ。まあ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 、うん、まあ40杯、まあでもトリピー、これは違うっていうのは分かる。あ、なんかね、あれ、うん、これは違うと思う。デスガイドは違う、うん、俺これストラクチャー買ったから。なるほどね。でも、はい、これは多分タラチョも知ってるからいいって。うん、うんうん、違う。まあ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 、うん、多分悪魔の方じゃねえかな。なるほどね。そうそうそう、感じだよね、うん、要はね。うん、あとは、あとはからあとは、いや、これ言ったら、うん、タラチョにヒントになっちゃう。なるほどね。でもね、言うよ、いや、うん、言うわ、うん、ここまで来たら言うわ、うん、これ、タラチョ知ってるって言ったから、うん、これね、俺ね、うん、選ぼうとしてたら確かに、うん、絶対これだと思う、うん、ただもしこの企画俺がするなら、うん、魔法使いっぽい違う属性探したい、うん、なるほどね。ウィッチって検索して探すと思う。なるほどね。アイナ選手が、なるほどね、アイナ選手がウィッチって検索して、ね、遊戯王カードそーっとして、はいはい、おこれサイバースなんだ。お前さっきの作者の気持ちがはるかにさ、考察のさ深さ、サイバースウィッチ。そう、俺がこれを持って言わ、いやその時は言わなかったけど、アイナ選手ウィッチ検索したな。お前さっきに比べてさ、これ深すぎるでしょ、なんか。ウィッチね、検索読みね、検索読み、賢いですね。出てくるな、それかなって思ったから。賢いですね。じゃあ俺行くわ、うん、俺行くわ、うん、はい、お前が一番悩んでたこれ。いやでも魔王使いの気がする、それ魔王使いの気がする。いやもういいよ、アクアマドルでいいですか。アクアマドル、はい、魔法使いです、こちら。トリピさん、アクアマドール、魔法使い誰、こちら魔法使いです。よっしゃよなー、これあれじゃん、じゃあこれさあ、ラスト1枚、ラスト1枚、俺タラチョ結構きついぞ。信じやよかった、今の結構きついぞ。いやこれやばいね、これでタラチョが失敗したら同点、同点にしよう、同点、失敗したら同点にしよう。いや失敗したら同点なんかもう恥ずかしいよタラチョ。待ってよ、ま、俺遊戯王初心者の俺とは同点、恥ずかしい。初心者ってことだけないですよ。マキュラが、マキュラだなー、魔法使いの機会、戦士だった気すんだよな、マキュラ。あー、キムイー、正解したよ、キムイー。どっちだ、あー、こいつ戦士じゃなかったっけ。でもそんな融合元なんだ、どっちだ。あー、なんであいつなんだ、融合元気軽に行ったんだね。まあ、融合元を行っただけですから、私。そうそう、そうな、なんだっけ、1700とかだっけ、こいつ、こういう、1750とかだっけ、覚えてない。そうだよな。そいつは融合元しか書いてなかったから、情報を捨ててきました。ちょっとねじ曲げる、俺、過去の自分の記憶を。これは魔法使いだわ。なるほど、おー、なるほど。タラちゃん、見て、ギターやね。お前、お前さ、お前。いや、これは魔法使いだ。いいですか、絶対魔法使いの前これ。うん、いいですか、じゃあ、うん、もうねじ曲げる、ねじ曲げる、これ過去の記憶、ファイナルアンサー。はい、タラチオさん、はい、ミュージシャンキング、はい、こちら、うん、まあ
魔法使いのライトイエーイどれでよかった。いやでも俺もいやわかんない、俺は正直このどっちかかなって思ったけど、俺はマキラは、マキラはワンチャン魔法使いかなって思った。あ、はいはいはい、よっしゃということで3ミス、3ミスです。タラチオは1ミスということで、強いわお前。じゃあタラチオさんの勝ちということで、じゃあ私の方からもね、商品としてこちら全部プレゼントします。いらねえ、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 おめでとうございます。いらねえよこれ、額打ちに飾りなよ。いやだよ